ごきげんよう、ごきげんトークの宮崎文隆です。今日は2022年5月の15日日曜日です。今朝は寒かったんですが、10時過ぎぐらいからだんだん高くなって、でもカラッと晴れた具合にはあまりいかずに、まあ洗濯物が乾くぐらいの天気でありました。今日はお送りしますのは、なんといっても今日はですね、第7期叡王戦五番勝負第2局、藤井聡太叡王と出口若武六段の対局です。先手が出口若武六段、でスタートしました。そしてこの対戦は五番勝負で、第1局は藤井聡太叡王が1勝しております。そして第2局です。まあこれでびっくりしたのはですね、夕方5時前になりまして、AI は藤井聡太叡王の方が、これ60%ぐらいで、出口若武六段のが 40% ぐらいで、まあ私がこう見た感じでも藤井聡太叡王の方が指せるんではないかなと、まあ AI のパーセンテージも出ていました関係で、まあそんな感じでした。ところが思いもよらない展開になりました。なんとこれが千日手になったんですね。いやーこれびっくりしましたね。で、千日手になると今度差し直しの時に持ち時間が違うのと、先手、後手番が変わって先手番が藤井聡太叡王になるわけです。先手になると藤井聡太叡王は強いですからね。まあこの点が一つ、まあ、藤井聡太叡王の有利になるのかなと思っておりましたけども、持ち時間をどうかなと思ってましたら、藤井聡太叡王が60分、そして出口若武六段が65分終わった時に、持ち時間が40何分で、ちょっと出口若武六段の方が多かったので、その分だけプラスして、藤井聡太叡王が60分、出口若武六段が65分と、まあ、5分ほど出口若武六段の方が、まあ、持ち時間があるというところから、まあ、スタートです。でも今度は持ち時間が少ないですからね、始まって手が早く進みます。でもこの時に先手の藤井聡太叡王はこの早く進むのに私は有利だなと思ったんですね。先手ですから。そしてこの相掛かりはもう藤井聡太叡王は何回もやってですね、もうほとんどのこの体型とかやり方とか、まあ頭の中に入っていると思います。もちろん出口若武さんも六段も入っているんですけど、でもその本番で戦ったこのいろんな局面を乗り越えて今の藤井叡王は今の地位を獲得してますからね、これはまあ有利だろうと思っておりました。どんどん進みまして、そうですね、もう46手ぐらいの時には、AI は藤井聡太叡王の方に 86% とか、出口若武六段の方が 14% とか、まあ、AI は、まあ、藤井聡太さんにガッと触れておりました。でも盤上を見るとなかなかそう簡単にいかないなというのがずっと続きましたけれども、でもこうなると AI がこう有利の方へ振っていると、大体藤井聡太叡王さんは間違わないですね、後半。そして最後は、まあ、持ち時間もですね、藤井聡太叡王が9分、そして出口若武六段が、まあ、1分将棋になるというようなことになりました。でもびっくりしたのは、それで簡単に、これで時間を余裕を持って、藤井聡太叡王が押し切るのかなと思ったら、最後になって、9分あったのにずっと考えて59手目の時はすごく考えてですね、
58手ぐらいか、ちょっと前、57手ぐらいですかね、その時にはすごく考えて、藤井聡太も1分将棋、どちらも1分将棋になるという、もう AI のこう有利なパーセンテージとは裏腹に時間では均衡していきましたね。そしてこの59手などは目は藤井聡太用だったんですが、もうあと2秒残った時にパッと、もう失敗したらどうするのかというぐらい、もうギリギリで打つんですね。あれハラハラしますね。なんか失敗したら有利にでも負けちゃいますわね、時間切れで。そんなハラハラするところで行きましたけど、まあ解説者の方も簡単に藤井聡太を勝つのかなということを言ってましたが、なかなかそう簡単にはいかなかったですね。それからもう完全に勝つなと思った60手目ぐらいからまだまだ進みまして、最後75手で、藤井聡太王の勝利となりました。ああ、まあこの1分将棋になって、あと2、3秒のところでこう打つのは本当ハラハラしますね。ドキドキしますね。間違ったら本当時間オーバーで負けになるかなと思うぐらい、藤井聡太王はギリギリまで考えて打つんですね。でもやっぱり間違わなかったですね。そのまま押し切って、藤井聡太は2連勝ってね、5番勝負で3番先に勝った方が栄養を、取るわけですから、藤井聡太さんは防衛するわけですから、その中で2連勝。いやー、藤井聡太が強いですね、やっぱりね。まあ今日は何と言っても思わない出来事というのは千日手。私もこういうタイトル戦で千日手を見るのは初めてでしたけども、でもそのどうですかね、決断、AI は藤井聡太王の勝っとったんですけど、でもそれを千日手にして、先手を取る。そして時間が約もお互いに 60分ぐらいになって、そんな時間ないと早指しは藤井聡太王、もう早指し一つ目将棋は抜群ですから、このやり直しになった時の時間配分、そして読みのその詰将棋の強いところ、最後の詰めのこの間違わないところ、まあ、この有利な点をやっぱり藤井聡太王は自信持ってますからね。それで千日手をあえて千日手を持ちこ、まあ用意してやり直し、差し直し。でもまああとこう振り返ってみると、さすが藤井栄養さんの栄養のガッと押して攻めて攻めて攻め切る、この力は見事でした。まあ今日は磯田栄養さん、栄養が防衛の手前の2連勝、あと1勝で、防衛にこぎつけましたので、まあ押し進みましたので、今日はまあよかったなということです。そしてもう一つ、今日は、野球でいうと大谷翔平が100号、大リーグへ行って通算100号のホームランを打ちました。これもスカッとして、大谷翔平活躍、藤井聡太王の2連勝、今日はご機嫌で、今もう8時前ですが、今日は早く寝ようかなと思っております。まあ、早く寝たいと言っても8時から NHK の大河ドラマ見てから寝ることにします。またごきげんよう。チャンネル登録も頑張ります。